おはようございます。冒頭私から2点ございます。新型コロナウイルス感染症対策本部において新学期からの学校再開に向けた方針を示されました。全国の教育者の関係者の皆様にお示しする通知を本日私より時間名で受講するように指示をしました。昨日も申し上げましたが、未だ新型コロナウイルス感染症は一部地域での拡大は見られ、どこかの地域を発端として爆発的な感染拡大を伴う大流行につながりかねないという状況です。一斉臨時休業を始めた時よりも状況が改善しているわけではなく、むしろ感染者が増えている地域もある中で、なぜ学校を再開するのかというと、国民の皆様の感染拡大防止に関する意識が高まっているという認識があるからであります。引き続き一人一人の行動変容、強い、行動の自粛の呼びかけが必要な厳しい状況に変わりはありません。子どもたちを守る我々教育関係者は、この認識を大前提に春休みの期間も含めて引き続き警戒を緩めることなく、準備をさせていただきたいと思います。このことを前提に学校の再開ガイドラインでは、3つの条件が同時に重なる場を避けるために、換気の高齢、冷凍失礼、保健管理の徹底、一斉臨時休業のに伴う学習の遅れへの対応、入学式及び始業式等の学校行事における工夫等について、学校が取り組むべき事項や留意事項を具体的に示しています。また臨時休業に関するガイドラインでは、学校で感染者が発生した場合の臨時休業の判断、家庭学習や登校日の設定など学習に著しい遅れが生じないための取り組み等について示しています。また昨晩ユネスコを主催によりますテレビ会議が開催されまして、閣僚級の新型コロナウイルス感染症の流行と教育に関する第1回特別会合に出席をいたしました。感染の影響を受けているフランス、イタリア、イランなど11カ国で議論を行い、私からは我が国の休校措置の状況について説明し、引き続き十分に警戒をしながら学校の再開を進めていく旨を伝え、ユネスコ及び参加国から健康安全と学習の機会の双方の確保を目指した我が国の対応に賛同の意が寄せられたところでございます。次に大規模なスポーツ文化等の自粛については、関係者の皆様がスポーツや文化の日は、絶やしてはならないとの使命感の一方で、感染拡大の防止の観点等から検討して ご決断をいただいた結果であると考えており、敬意を表し感謝を申し上げます。文部科学省としては20日に専門家会議の提言等を踏まえ、引き続き主催者においてリスクを判断した上での慎重な対応を求めるとともに、主催者がどうしても開催する必要があると判断する際に求められる対応や、その具体的な対策の在り方などについてお示しをしました。スポーツや文化の持つ力は、時に私たちに勇気を与え、時に私たちの心を癒すものです。この困難な時こそ、日本が世界に、日本が元気になるための必要なものとして、この国のスポーツや文化の素晴らしさを我々が共有することはもちろん、次世代につなげていくためにも、スポーツ界、文化芸術界の皆さんと一緒になって、この困難を乗り越えていくことが重要であると考えています。関係者の皆様方からお寄せいただいているご要望やご意見をしっかり受け止め、各方面に目配りをしながら、できることはしっかりやってまいりたいと思います。もう一点はですね、H2B ロケットによる宇宙ステーション普及機、コウノトリ9号機の打ち上げが、5月21日木曜日に決定されましたのでお知らせいたします。詳しくは本日午後 JAXA および三菱重工業から発表がある予定です。コウノトリはこれまでに8機すべての物資輸送を成功させており、今回が最終号機となります。今回月周遊有人拠点ゲートウェイへの物資供給を見据え、コウノトリと国際宇宙ステーションとの間で無線 LAN による映像伝送実験を行います。宇宙軌道士での無線 LAN 通信は世界初の試みであり、打ち上げの成功とともに実験の成功も大いに期待をしています。私からは以上です。8社から1名まで質問します、はい。ガイドラインの中でですね、チェックリストが設けられていますけれども、学校現場でどのように活用してほしいかお願いします。学校再開に向けて感染症対策に十分な警戒を行うべく、学校が取り組むべき事項や留意事項を具体的に示したガイドラインを作成しましたが、その内容の要点を一覧的なチェックリストの形でまとめております。ガイドラインに沿った対応状況を各学校で確認する際の参考としてチェックリストを活用いただき、感染症対策に万全を期していただきたいと思っています。感謝から以上です。あと質
一問あの簡潔にお願いします。はい、どうぞ。あの読売新聞の土井と申します。はい、あの学校を臨時休校する際の対応なんですが、あくまで今回その感染者が学校で出た場合という明記あの表現されたと思うんですが、あの今後どっかの地域でオーバーシュートが発生した場合 の、 その認定や対応の仕方というのはあのどのようになるのかというところを確認させてください。あの今申し上げているのは各自治体の判断の目安であります。オーバーシュートが仮にですね、発生した場合には感染状況が拡大傾向にある地域、感染が収束に向かい始めている地域、並びに一定程度に収まっている地域、感染状況が確認されていない地域という地域の感染症別にバランスをとって必要な対応を行っていく必要があると考えております。このうち感染状況が拡大傾向にある地域については、まず地域における独自のメッセージやアラートの発出や一律自粛の必要性について適切に検討する必要があるとされており、その一環として一定期間学校を休校にすることも一つの選択肢であることが示されているところであり、これを踏まえた対応を取っていただくことが必要と考えています。今後オーバーシュートが発生した場合には別途国からその発生状況や必要な対応について示すことになります。それはつまりあの前回と同じような何らかの要請をするということなの。オーバーシュートが発生したと認められた場合には違う対応を考えていかなければならないと思います。国から改めて休校の要請をすることも選択肢に入れておかなくてはいけないと思います。それはあの、はい、時間がありございませんので、もうおしまいでございます。特措法との兼ね合いではどうなのかというと、あの特措法がなくても要請は今まで通りできるんですけれど、まあ、そこは今後横にらみをしながら対応していきたいと思います。委員会がございますので、すみません。ありがとうございました。はい、